皆さんおはようございます。パクセルンです。ここは JR 東日本東京駅、東北、北海道、秋田、山形、上越、北陸新幹線が発着をする新幹線改札内に来ています。そして今日はこの東京から仙台に向かうんですが、乗車をしていきますのはこの9時36分発はやぶさ13号新函館北斗行きではなく、その一本前9時24分発やまびこ翼131号仙台山形新庄行きです。10時ちょうど発のやまびこ翼号と比べてそんなに得意な点は見当たりませんが、実はこの9時24分発やまびこ131号は通称スーパーやまびこ号と呼ばれている超速いやまびこ号なんですね。手元に特急券も用意しました。4月14日東京9時24分発仙台11時10分着やまびこ131号、所要時間は仙台まで1時間と46分です。ハイブス号は東京から仙台までだいたい1時間半ほどで行ってしまいますので、それプラスおよそ15分ということになります。まあ、15分余計にかかるぐらいだったらもう全然いいですよね。ということで今回はハイブス号にかかる速達料金をケチってやまびこ号に乗っていくんですが、停車駅はどんなもんだべと、今翼号の停車駅がねスクロールで出ているんですが、この下のやまびこ55号の停車駅と見比べてみるとこの少なさですよ。大宮、福島、仙台以上終わり。9時40分発やまびこ55号は上野、大宮、宇都宮、郡山、福島、仙台というふうにかなり途中停車駅多くなっているんですが、このやまびこ131号は途中停車駅が大宮と福島たったこれだけ。一つお隣の東京の北のターミナル上野すらも通過してしまいます。停車駅大宮、福島、仙台以上終わり。福島までは前より7両やまびこじゃなかった翼131号を連結して運転するんですが、その翼号は今年デビューしたばかりの最新型車両 E8系 新幹線。この E8系 新幹線はそれまでの山形新幹線の主力 E3 系とは異なり時速300キロでの運転が可能な車両となっています。それためこのやまびこ131号も昔は時速275キロ運転ということだったんですが、ただ現在は連結相手の翼号が時速300キロ対応になったので昔と比べて速度もかなり上がりました。普通のやまびこ号は上野、大宮、宇都宮、郡山、福島、そして一部の便は白石蔵王に泊まって仙台みたいな感じでね、結構停車駅多いんですけれども、大宮から福島までノンストップっていうこの停車駅の少なさはね、このやまびこ131号ならではだと思います。やまびこ号最速便の走りをぜひ仙台までお楽しみください。さあ時刻は9時24分になりまして、やまびこ翼131号仙台山形新庄行きはゆっくり東京駅を出発。17両編成で途中福島までは運転し、前より7両翼号新庄行きと後ろ10両やまびこ号仙台行きで運転、途中福島で切り離し、それぞれ単独編成になって山形新庄と仙台を目指します。本日は3連休の中日ということもありまして、車内はもうすでにかなりの混雑。高速のハイブサ13号新函館北斗行きは本日満席での運転ということで、途中仙台までハイブサ号の指定を取れなかったお客さんはこのやまびこ号の指定もしくは自由席に乗っているものと思われます。また僕の隣はですね、B 席と C 席だったんですけども、東京の時点でお客さんがいましたね。僕は今回は一番進行方向右側のこの A 席を取っているんですが、もうだいぶね、僕が乗っている8号車は東京を出発した時点で混んでおり、まあもちろん大宮から乗ってくるお客さんもいるにはいるんですけど、でももう東京の段階で座席は見たところ半分ぐらいは埋まってたような気がしますね。そろそろ車内チャイムが流れて放送もかかる頃だと思いますが、放送の内容にも注目です。通常東京を出発した新幹線は上野、大宮の順に止まりますから、東京上野間 3.6 キロしかないんでね、なかなかと車内放送をするような時間の余裕はありません。そのためだいたい東京出発すると次は上野です以上終わりみたいな感じでね、かなり簡潔に車内放送を済ませ、詳細な案内なんか SOS ボタンがどうこうとか携帯電話をご使用の際はどうたらとか、そういった放送については上野を出発した後、まあ、日暮里のあたりでトンネルから抜けますからね、その辺でやり始めるというのが通例なんですが、この列車は上野を通過してしまいますので、もう東京を出発した段階でこういった本格的な車内放送をかけていきます。こ
これ放送をこう東京を出発してすぐに聞けるというのが上野通過便ならではの楽しみですね。そして列車は東京を代表する大ターミナル上野を通過。1985年から1991年まではこの上野駅が東北及び上越新幹線の東京型とターミナルとして機能していたので2面4線の構造となっており、現在でもこの2面4線の構造は上野発着の臨時列車を設定するのに大いに役立っています。まあ、実際ね、過去うちのチャンネルでも上野始発の臨時の新幹線をご紹介したことがあったかと思いますが、まあ、そういう時にはやはりこういう余裕のある2面4線の構造の駅が途中にあると結構設定しやすくなってるのかなというふうに思います。東京出発して上野も通過し、今多分ね王子とかその辺かな、王子とか東十条、まあその辺なんじゃないかなと思いますけれども、この下の方にはこんな感じで湘南新宿ラインや、あとは上野東京ライン、京浜東北線の線路があります。今通過しているのがこれが東十条かな、この先、王子とかですね、あと赤羽方面に行くんですが、でこの正面に見えているこうこんもりとした大地、これが武蔵野大地、いわゆる山手の一番東の果てということになっています。これよりも奥側が山手、そして手前が下町というふうに、まあ、大体東京の町はこの2つに分類することができるんですが、でその分類がなくなるのがちょうどこの辺りですね、赤羽。そして赤羽から先は今度こんな感じで埼京線と並走します。この埼京線は、まあ、何回もこれまで動画の中で喋っていることですから今更話すことでもないと思いますが、この大宮以南の東北新幹線の建設の際に沿線住民から猛反対にあったので、じゃあ新幹線建設の代わりにあなたたちが使える通勤用の新しい鉄道路線を作りますから、これで勘弁してくださいよと、そう言って作られたのがこの埼京線です。で現在でも大宮と赤羽、そして副都心をこのように新幹線に寄り添うようにして結んでいる非常に重要な路線、東京を代表する通勤路線として今日も多くのお客さんが利用しています。まあ、そんなわけでこの辺りはね、埼京線とそれからこの新幹線が並走していきますから、お、ちょうどここで各駅停車の、多分これは川越駅かなんかだと思うんですけど、もう埼京線の電車をぶち抜いていきます。新幹線も埼京線もそれなりに本数が多いので、多分埼京線に乗っていれば10回に1回ぐらいはこんな感じで新幹線に抜かれる経験をすることができるんじゃないかな。昔2階建ての新幹線 E4 系がまだ在籍していた頃はね、埼京線の中からその E4 系を見てでかいなーとか、そういう風に思っていたもんですが、今はもう各方面の新幹線の車種も大体統一されてきましたからね、山形新幹線と東北新幹線以外は基本的に車種はそれぞれ一つなので、もうあんまり昔と比べるとこう面白みというかこうワクワク感もちょっとまあなくなってきてしまったのかなというような気がします。まあこれもしょうがないんですけどね、 JR 東日本がこう路線ごとに新幹線の車種を統一するという動きに今なっているので、もうこういうふうに各方面の新幹線ごとの車種の違いはあれど、しかしその一つの路線だけで見ると、まあ、どうしても昔と比べると特に上越新幹線なんかはね、もう今 E7 系しか走ってませんから、まあ、つまらなくなってしまってるのはまあ否めないのかなと思います。列車はここで荒川渡り東京都から埼玉県へ入りました。埼玉県に入ると最近ですね、この辺りは防音壁のさらなる拡張工事をやりまして、最高時速が110キロから130キロに上がりました。この20キロの最高速度向上によってこの辺りでは所要時間が1分短縮されたそうです。まあ普通の1分だったらね大したことないんですけど、まあでもね、遅れている時なんかにはこの1分の所要時間の短縮が結構大きい効果を生むらしく、たかか1分されど1分、この1分がこう新幹線全体のダイヤ乱れの収束に大きく関係してくるのだと思うと、意外とこの辺りの速度向上も意味がないものではないんだなということを感じます。ただそうは言っても実際にこの辺りの所要時間の1分短縮がね効果を発揮するのは、そういうなんか東北新幹線が5時間遅れ6時間遅れみたいな、まあ、そういう時ぐらいですから、こう普段はこうあんまりこういったところの恩恵を感じるところも少ないのかなと思いますけども。さあ列車まもなく大宮に到着、大宮の次は福島に泊まりますということで、下でも案内が出ています。英語でも The stop after 大宮 will be 福島ということで、大宮の次は福島まで止まりません。日本語英語両方で案内があります。でこの大宮を出発すると次は福島まで止まらないということは、通常の山彦号が停車をする宇都宮それから郡山にこの列車は止まらないということになります。で新次郎構文みたいなことを言ってますけど、もうこれ本当に非常に重要 で特に、まあ、郡山はともかくとして宇都宮って結構大きい町なんですよね。人口もたくさんありますし、東北新幹線内でも、まあ、はやぶさ号は確かに止まりませんが、しかし乗降客数はかなり大きいです。まただいたい東京から100キロぐらいの距離にあるということで、結構この区間新幹線で移動するという方も多いですから、そういった人がもし東京から宇都宮に行くときにこの列車に間違えて乗ってしまう
うと宇都宮から遠く離れた福島まで強制連行されてしまいます。それを防ぐため車内放送では車掌さんが頻繁にこの列車は大宮の次は福島に停まります、途中の駅には停まりません、うんぬんかんぬん、かなり繰り返し放送していました。隣のホームからは、あれは時号ですかね、新潟行きの新幹線が出発、まあ、こんな感じで結構ね、この辺りは本数が多いので、こういう風な悪空間接続と言えばいいんでしょうか、新幹線が2本同時にホームに入っているなんていう様子も頻繁に見ることができます。この列車、大宮出発は9時47分です。今翼号の停車駅の案内が流れていますが、山彦号次の停車駅は福島ということで、いや本当にすごいですよね。まあ、はやぶさ号であればね、大宮仙台間ノンストップっていうのはまあ割と普通というか、まあそれが標準ですから別に珍しくもなんともないんですけど、でこう山彦号で次は福島まで止まりません、栃木県はガン無視しますというのは、これなかなか面白いなと思います。そして列車は大宮を出発、次の停車駅は福島です。福島までこのまま時速300キロでぶっ飛ばしていきます。とはいってもいきなり300キロ出すわけではありません。宇都宮までは結構沿線人口が多いということで、最高時速は275キロに抑えられています。これははやぶさ号も同じです。車内はこの大宮から完全に満席になりました。さっき東京駅で確認した時は若干の空席があったんですが、それも東京から大宮まで走っている間に全て埋まってしまったようです。恐るべし3連休。これも昔はね、結構まだまだ座席にも余裕があったんですが、今もコロナが完全に明けて、そして人々がかなり活発に移動するようになりました。あとはただ単純に連休真ん中の日曜日だということもあるかと思いますが、こんなにいっぱい新幹線で東北へ旅立つ人が多いのかとびっくりしましたね。 JR 東日本はよく首都圏で東北へ観光に行きませんか、はいこんなものありますよ、温泉美味しいものいっぱいありますよ、絶景だってたくさん、皆さん東北に行きましょうみたいなことをね、こういろんなところでアピールしまくってるんですけど、その効果もやっぱりこういうところで現れてるんだなと感じますね。列車はどんどん勢いに乗っていきます。多分もうそろそろあの大宮の鉄道博物館が見えてくる頃、あ、ちょうど見えてきましたね。これぐらいのところまで来ているんですが、おそらくもう時速は200キロに近いところまで上がっているはずです。今日は日曜日ですから、鉄道博物館を訪れている子供たちもみんなこちらに釘付け。あ、新幹線だ。子供たちがこちらに手を振っていたと言いたいところなんですが、鉄道博物館は10時オープンです。まだ9時台ですから空いてません。なんで子供たちもいませんでしたね。そして、まだこの辺りはですね、こんな感じで線路が4本敷かれています。内側の2本が東北新幹線、外側の2本が上越、北陸新幹線の線路です。今ちょうどまた東京方面に飯田系が行きましたね。この辺りどんどんスピードが上がっていきます。232キロ、234キロ、235キロ、236キロ。いいね。これぞ新幹線っていう感じ。どんどんスピードが上がっていき、そして沿線の建物や木々が後ろへすっ飛んでいく様子を楽しむことができます。そして、上尾市に入ったあたりで、並行していた上越新幹線の線路が上に上がり、そして高崎、新潟、長野方面へ分かれていきました。ちょうどこの辺りに先日ご紹介しました、あの埼玉新都市交通ニューシャトルの丸山駅と、それからそこに付帯する車庫があって、結構ね、鉄道のビュースポットとしては有名なところなんじゃないかなというふうに思います。大宮を出発して十数分で茨城県を越え、列車は栃木県内まで入ってきました。まもなく小山を通過。お、ちょうどここで東京方面に向かう翼号とすれ違いました。いつもだったら翼号は山彦号とこの辺り連結しているんですが、今回は単独の7両編成でしたね。そして今通過しているのが小山駅。大宮から小山まで新幹線を利用する場合は、自由席特急料金が1000円ということで結構手頃なんで、割とこの大宮小山間で新幹線を利用する人っていうのは多いように感じます。お隣の宇都宮も結構安いっちゃ安いんですけど、ただ宇都宮まで行ってしまうと多分2000円近く値段がしてしまうので、結構やっぱ東京じゃない、大宮小山間で新幹線利用する人っていうのは多いように感じますね。わざわざ大山まで新幹線乗って、そこから在来線に乗り換えて宇都宮まで帰るみたいな、なんかそういう利用する人もいるようです。乗り換えの手間がかかっても安く帰りたいっていう人は結構いますからね。そしてもうだいぶ栃木県の真ん中の方まで、北上してきたんですが、この辺り結構こんな感じでね、建物が低いのが多いので、割と遠くまで見渡すことができて楽しいです。ちなみに僕完全にね、存在忘れてたんですけど、今僕が乗っているのがこのやまびこ翼131号の仙台新庄行き、やまびこ号10両編成と翼号7両編成の合計17両編成なんですが、そのすぐ後ろから那須の255号郡山行きが追いかけていきます。この列車は1から4号車までが自由席の10両編成、旧型の E2 系新幹線で運転されているんですが、なんとですね、この列車なんとその那須の号を先ほどの小山で追い抜いていました。また先行の列車は翼129号、こちらはやまびこ号を連結しない単独の
山形新幹線翼号ですね。こんな感じで、福島から先は山形新幹線ミニ新幹線区間に入りますが、そのさらに後ろから追いかけているのがこのハヤブサ小町11号新青森秋田行き、多分これは宇都宮で抜かれてるんじゃないかなと思うんですよね。もしかしたらこのまま郡山まで逃げ切るかもしれません。先行にも山彦号やハヤブサ号が何本かいますが、おそらくこの列車間隔を見るに、この先この列車が追い抜かす列車は多分ないんじゃないかな。まあ後ろからやってくるハヤブサ号に抜かれることはあったとしても、追い抜くのはこの那須野号1本だけだと思います。大宮で乗ってきたお客さんたちが騒がしくした車内は、ある程度落ち着きを取り戻し、車内も結構ね、ゆったりとした時間が流れるようになりました。列車は栃木県と宇都宮を通過、ちょうどまたここでも E2 系新幹線とすれ違いです。E2 系だいぶ最近では数を減らして、今多分5、6本ぐらいしかいないと思うんですけども、もうちょっといたかな。なんですが、それ一気にね、さっき東京を出発してすぐの時にも見ましたけれども、あとそれからさっき小山でも追い抜いてるか、もう3本見てるんですが、やっぱまだまだ東北新幹線 E2 系残ってるんだなっていうのを再認識しますね。僕の中ではやっぱり東北新幹線というと2002年12月の、八戸海峡の時にねデビューした早手号、そして E2 系のイメージが強いので、なんかやっぱり未だに東北新幹線といえば早草だよねっていうと、ちょっと違和感を感じるんですけれども、しかしそんな早手号が覇権を握っている東北新幹線はもう過去のものになりましたから、今は早草ですからね。昔は最高275キロだった東北新幹線も今は320キロ、320を出すことができない山彦号も今は E5 系の場合300キロまでの運転が許されています。ということで昔の東北新幹線の最高時速を突破、278キロ、279キロ、そして280キロの大台に突入です。多分このまま295ぐらいまでは行くんじゃないかな。300キロギリギリを出すのはね、遅れている時にその遅れを取り戻すために回復運転っていうのをやるんですけど、まあ、そういう時には、300キロギリギリ299キロとかね出すこともあるんですが、ただいつもは295とか296とかそれぐらい少し余力を持った走りを見せてくれます。でもこれでも十分速いんですけどね、293キロ、だいたい山陽新幹線ののぞみ号とかに乗っている時はこれぐらいが一応マックススピードということになってはいるんですけれども、まあ、これでも十分速いです。300キロも320キロもそんな変わらないしね。この山彦という列車は1982年の東北新幹線大宮盛岡間暫定開業から2002年の青森県八戸延伸までの約20年にわたり東北新幹線の主力列車として活躍してきました。現在では2002年に新しくデビューした早手号、そしてその後さらに2011年にデビューした早草号にその東北新幹線の速達輸送は取って代わられていますが、しかし2002年の八戸延伸に伴って最速達列車が早手号に移行するまでの20年間、この山彦号は途中停車駅がそこそこ多い、まあ、東海道でいう光号に相当するポジションからのぞみ号に相当するポジションまでいろいろな列車あったんですけれども、まあ、その中でも特に停車駅が少ないもう超速達タイプ、最速達タイプの列車にはスーパーヤマピコ号という愛称が付けられていました。これは実際にあの特急券にねスーパーヤマピコ号と書かれていたわけではなくて、まあ、鉄道マニアが勝手に名付けた、まあ、いわば愛称なんですが、しかし1991年の東京延伸開業の時点では東京出発するとスーパーやまびこ号の停車駅は上野をまずすっ飛ばして大宮、そして仙台終点盛岡の順に停車をしており、これかなり停車駅少なくなっていたんですよね。現在のはやぶさ号顔負けの停車駅の少なさということで、まあ、確かにこれはスーパーやまびこ号と呼ばれてもおかしくはないなというふうに思うんですが、現在その往年のスーパーやまびこ号の血はそのほとんどがはやぶさ号に流れています。しかしこの山彦131号も途中停車駅は東京出発して大宮、福島、終点仙台以上終わりということで、山彦号の中でも特に少なく、まあ、昔のスーパー山彦号は多分ね福島とかには止まってなかったと思うんですけれども、しかしそれでもかつて走っていたその通称スーパー山彦号の地は確かにこの山彦131号、そして上り列車の場合は全く同じ停車パターンで山彦124号というのが仙台発東京行きで運転されているんですが、この2つの列車に受け継がれているだろうと思います。さあここでまた東京行きの山彦翼号とすれ違いました。僕が乗っている山彦翼131号は翼号の方が新型の E8 系ですが、今すれ違ったのは旧型の E3 系の方ですね。まあ、E3 系の方もねすごく乗り心地は良くて素晴らしい新幹線なんですが、今通過しているのが郡山駅。この郡山は東京から各駅停車でやってくる那須野号の終点ということで、結構名前を聞く機会も多いかと思います。東北地方では今は確か仙台に次いで2番目の人口を誇るようになったのかな、かなりの大都会です。そして東京を出発してから1時間と20分ほどで列車は福島県と福島駅に間もなく到着するというところ、
この福島駅ではいよいよ前につながっていた7両編成の翼号を切り離し、10両編成単独でこれから仙台へ向かうことになります。この福島駅はちょうど今東京駅のはやぶさ号が通過していきましたけれども、真ん中に通過線が2本、そしてその両側に1面2線のホームがそれぞれ1つずつ上下線で用意されていて、ちょうど向かい側のホームには東京駅のやまびこ号がね、今通過していたはやぶさ号の通過待ちをしていたところですが、ここでこの列車は一番西側の14番線に入り、そしてここで翼号を切り離して、翼号は山形方面へ、そしてこの列車は仙台方面へ向かいます。現在この翼号とやまびこ号の連結切り離しができるのは福島駅においては現在僕がおります14番線だけなんですが、ゆくゆくは向こう側に止まっている E5 系のさらに反対側11番線にも山形新幹線からのアプローチ線を作って、そして下り線の列車の切り離しはこの14番線で、上り列車の連結は向こう側11番線ですることができるようになります。今はこの14番線で上り列車の連結も下り列車の切り離しも両方やっているので、特にダイヤが乱れたりするとこの福島駅を起点に列車の順番待ちが発生する場合があります。そうするとなかなか遅れを回復するのも難しいということで、この14番線は切り離し専用、そして上り線11番線は連結専用とする、まあ、そのような工事が今絶賛進行中。今向こう側に止まっている A8 系が現在の旧型車両 E3 系を全部置き換える頃には多分そのアプローチ線工事も済んでいるはずで、これからその開業が楽しみですね。14番線の発車表では45分発の翼131号と50分発のやまびこ131号が別列車として案内されていました。ここまではくっついて2本の列車を1つに多層立て列車として運転してきましたから、1つの発車表で案内されていたんですが、まあ、ここから先は当然バラバラになりますのでね。さあ時刻は10時45分です。先に翼131号山形新庄行きが出発。やっぱり新幹線同士の切り離しを見られる駅はこの福島とそれから盛岡しかないということで、多くの鉄道マニアそれから家族連れが列車の切り離しを見に来ていました。そしてこの切り離しの最中にこのやまびこ131号は後ろから来るはやぶさを通過待ちします。連結相手の E8 系にはポケモンのラッピングが施されていましたね。 JR 東日本ポケモンスタンプラリーの絡みで E8 系1編成をあのようなポケモン装飾にしていたらしいんですが、偶然それとの連結だったようです。まあちょっと東京駅ではね時間がなかったんであまりそれは見られなかったんですけれども、時刻は10時46分、おそらくそろそろねさっき東京駅で見たはやぶさ13号の新函館北斗駅が通過する頃だろうと思います。さあ東京9時36分発新函館北斗までの最速便はやぶさ13号の通過です。東京出発すると停車駅は大宮、仙台、盛岡、新青森だけ。早いね。さすが時速320キロ、あっという間にいなくなってしまいました。下りのはやぶさ号が行ったと思ったら今度は上りはやぶさ号の通過です。またやってきました E5 系、後ろには小町号 E6 系も連結しています。いやーこれもまた早いですよ。東北のエースですからね、 E5 系、はやぶさ号と E6 系、小町号、子供たちも手を振ってお見送り。とんでもない速さだ。しかも E6 系については通常の新幹線より1両が短いですからね、余計に速く感じます。さあ時刻は10時50分、やまびこ131号も仙台を出発。昔はねもうちょっとこの福島での停車時間が短かったんですが、ただそれは車両が E2 系を使っていて時速275キロまでしか出せなかったから、今は翼号もやまびこ号も両方新型の車になって300キロ出せるようになったので、福島の到着時刻が多分前よりもね3分ぐらい早くなってるんですよね。なので翼号に関しては停車時間が2分から5分へ、そしてやまびこ号に関しては停車時間が7分から10分へ今年のダイヤ改正より伸びています。10分間も途中の駅で停車をするなんてなかなか普段はないですけどね。しかし実際275キロから最高が300キロそして320キロになった功績というのは非常に大きくて、まあ、昔時速275キロで走る早手号が東北新幹線の最速だった頃は、で東京から八戸までがだいたい3時間1分とか、だからそれぐらいだったと思うんですよね。もうちょっと早かったかな、まあ、だいたい3時間ぐらいだったんですが、今は同じだけの所要時間で新青森まで行けますからね。八戸まで行けるのと新青森まで行けるのだったらもう全然違いますから、この新幹線の速達性のその変遷ぶりというのがこれだけでもよくお分かりいただけるんじゃないかと思います。
そして福島を出発すると、次はお隣の白石蔵王を通過して終点仙台です。白石蔵王は過去うちのチャンネルでも一回ご紹介したことがありますが、東北新幹線仙台以南で唯一の新幹線単独駅、在来線の接続がない駅となっています。 JR 東北本線並行する在来線の白石駅とはバスで連絡されていて、結構便利なんですけれども、ただ最近緑の窓口も閉鎖をされまして、東北新幹線の中ではそんなにこうお客さんも多く利用するようなところではないのかなというふうに感じます。ただ朝の通勤時間帯にはこの白石蔵王から新幹線で仙台へ通う方が非常に多く、ホーム上には行列が作られることも少なくありません。そして今白石蔵王を通過したので、次がいよいよ終点仙台です。列車はまもなく終点森の都、そして東北地方最大の都市仙台に着きます。人口は100万人を数えますが、この100万人を超える人口を抱える都市は仙台を過ぎると次はもう北海道札幌までありません。こんな感じでね、こういうふうに駅の周辺、高いマンションとかビルとかそういうのいっぱい建ってるんですけれども、東北地方の太平洋側は日本海側やそれから内陸部と比べてそんなにこうどかどか雪が降るような地域ではないんですが、しかしそれでも降るときは降るので、そんなところでこんなふうに高層ビルや大きい建物がたくさん並んでいる様子を見ると、この仙台の都会ぶりを感じずにはいられないですね。駅の周辺がここまで発展しているのは多分大宮以来なんじゃないかと思います。今まで通過してきた宇都宮も郡山も福島も確かに都会ではありますが、しかしここまでではありませんし、この先通る盛岡や八戸、そして青森もこんな大都会ではないですからね。この仙台の大都会ぶりというのがこういったところからでもよくわかります。この仙台駅では一番東側のホーム14番線に到着、ここからまた折り返し車内清掃をして東京駅やまびこ号として出発をしていきます。昔は確か一番奥の11番線に止まって、そして到着後はそのまま車両基地の方に改装として引き上げていったはずなんですが、多分2024年のダイヤ改正で車両が E5 系に置き換えられて運用が変更になったんでしょうね。ということで、東京を出発してから1時間と46分、列車は終点仙台に時刻通りの到着です。折り返しは11時44分発、やまびこ138号東京行きになりますが、停車駅は白石蔵王、福島、郡山、宇都宮、大宮、上野、東京ということで結構多め。このやまびこ131号の停車駅の少なさ、そして得意さがよく分かっていただけたんじゃないかと思います。ということで、今回は1日1往復だけ運転されるスーパーやまびこ号ことやまびこ131号についてのご紹介でした。皆さんも興味があればぜひ乗車してみてください。それでは今回の動画ここまで、ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。